أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون この説の翻訳は次の通りです。そしてまた、私のしもべたちが私についてあなたに質問するときは、私は確かに近くにあります。私に祈るなら、私は懇願する人の祈りに応えます。したがって、彼らが正しく導かれるために、彼らは私に耳を傾け、私を信じるべきです。神の恩寵によって私たちはラマダンの月を通過しています。この月は祈りの受け入れの月です。神は彼がこの月の間に特別な慈悲によって祈りを受け入れることを発表し、自分の特別な恩恵の泉を吹き流したのです。なぜならば、この間に人が神の満悦さを求めて自分のすべての行為を行うからです。したがって自分の飲食でさえ神の命令に従って特定な時間にします。ですから、聖預言者は神が次のように仰せられたと語っています。この月の間、天国の扉が開かれ、そして地獄の扉が閉ざされ、そしてこの月にサタンが束縛されるのです。したがって、神が私たちにアッラーに近づくことができる手段を提供することは、私たちにとって幸運なことです。アッラーからそのような状況を与えられた後でも、私たちがもしそれによって利益を得ることができないならば、それは私たちにとって不運になります。世界でラマダンの月の間に貫通者、強盗、泥棒、反逆者や犯罪者たちは自分の仕事をしないのでしょうか。彼らはそれをしており、そして確かにし続けるのです。すべての人々のサタンが縛られる場合、彼らはそのサタン的な商業をどうしてやるべきですか。ですから、これは神への謹慎さを望む信者たちへの助言です。つまり、神は信者たちに、あなたたちがラマダン月の間に私の命令に従って自分自身のために許されたものさえ抑えるので、私はあなたたちに次のような朗報を与えると述べています。つまり、サタンが右からも左からも前からも後ろからも人間を攻撃し、彼を誘惑し、自分に従わせようとするために神に余裕を求めたので、一般的な状況では彼が自由にされているのに、今日私がそのような人々のために彼を束縛し、またはラマダン月の間に彼を束縛し、私のために断食を行い、自分の飲食を抑え、自ら精神的に進歩しようとする人々を
完全に私の保護で取り囲んだのだと語っています。例えば、ハズラト・マシーヘマウトによれば、彼らが物質的な食事を減らすことによって精神的な食事を増やそうとしていると述べられています。そしてこれこそは断食の本質です。神はそのような人々のサタンを完全に縛っておくのです。そしてまた、神は私自身が断食する人々への報酬になると言います。それはなんと素晴らしい朗報であろうか。したがって私たちはこの恩恵を得るように努力し、神によって私たちのために開かれた天国のすべての扉を通してそこに入るように努めるべきです。私たちは自分自身に神よりの次のような言葉が当てはめられないようにするべきです。つまり、私はあなたたちが飲食を止めることには何の興味もありません。あなたたちが夜明け前に食べて夕方にアフターを食べるが、夜と昼にあなたたちがするべき善行を行わない場合、あなたが飲食を止めたり、一日中何も食べたり飲んだりしないことは、あなたたちにいかなる利益ももたらさないだろう。つまり、神はあなたたちが何も食べず何も飲まないということに何の関心も持たないのです。私たちは聖預言者を通してこのメッセージを受けました。したがって私たちはラマダンの目的であるその精神を理解し、それに従って自分の人生を送る必要があります。私が暗唱した説は、ラマダンに対する義務と命令及び断食の重要性について述べられた諸説の真ん中の説です。当説によって、神は祈りの受け入れの方法、またはどのような人々の祈りが受け入れられるかについて述べています。そしてまた神のしもべになり、またはサタンの補足から救われて、神のしもべになって、自分の祈りが受け入れられるシーンを見たい人々について述べています。神はその初めには次のように述べています。ああ、預言者よ、私のしもべたちがあなたに質問し、私たちの神がどこですかについて尋ね、つまり、愛好者のように落ち着きがなくなって質問し、神を得るためのあらゆる努力について落ち着きのなさを表明するとき、神は述べます。それらの人々に心配しないでください。私はあなたたちの近くにあると答えてください。と。したがって、アッラーが彼自身を得るために述べた最小のこと、または条件は神のしもべになるということです。人が真実に神のしもべになる場合、神は私も彼の祈りを受け入れ、彼のサタンを束縛してあげ、サタンが彼を攻撃するときはいつでも私は彼を救うために来るのだと述べています。そして、ラマダンの月である1年間の1ヶ月だけでなく、むしろそのような人が私の真実なしもべになる場合、私は常にそのような人をサタンの攻撃から守るだろうと述べています。したがって私の命令に従い、ラマダン月の間にだけ善行をなすのではなく、むしろ常に神への権利及び人間への権利を果たし、聖クランの教えに従い、そして自分の信仰を強めるべきです。神は述べます。私のすべての属性を完全に信じた後、あなたたちは自分がどのように祈りの受け入れのシーンを目撃するかを見るべきです。そしてそれに適応させて自分の人生を送る人々こそは成功と共同を得る人々なのです。したがって私たちがこのラマダンを自分の祈りの受け入れの永続的な手段にし、自分が神の真実なしもべになり、アッラーの命令に従い自分の信仰を完成することができるならば、私たちはなんと幸運な人でしょう。私たちはアッラーの助けによって
この時代のイマムかつ聖預言者の真実な愛好者であるマシヘ・マウドとマハディ・マウドを信じることに恵まれてとても幸運です。彼は私たちにアッラーの謹慎さを得る道と祈りの受け入れや祈りのやり方の道を示したのです。ハズラト・マシヘ・マウドはある機会に次のように述べています。アッラーが自分の被造物への善のために開いた唯一のドアは祈りです。人が嘆願によってこの扉から入るとき、高貴なる神は彼に正常と純潔の質を着せ、彼を自分の威厳の支配下にするので、彼は役に立たない行動と無駄な行為からはるか遠く逃げます。それから祈りの受け入れのためにどのような状態を作り出す必要があり、祈りが受け入れられるためおよび神のしもべになるための必須条件は何ですかについて彼は次のように述べています。真実は行動を遵守しない人が祈っているのではなく、むしろ神を試すのであるということです。ですから祈る前に全力を尽くす必要があります。そしてこれこそはイヒディナセラータルムスタキムという祈りの意味するところです。彼は述べます。最初は人が自分の信念と行為を見なければなりません。つまり自分の信念と自分の行動を考慮する必要があります。なぜならば神の習慣によれば改善はその手段によるものであるからです。彼は改善につながる何らかの手段を作り出してくれるのです。祈りがあるのに手段の必要は何であるかという人々がここで考えるべきです。つまり祈りを捧げたので行動する必要もなく、手段の必要もなく、努力の必要もないということを彼は述べます。それらの愚かな人々は祈り自体が他の手段を生み出す密かな手段であるということを考えるべきです。つまり懇願すること自体が一つの密かな方法であり、それは他の方法を生み出す源になります。したがって祈りの受け入れや神のしもべになるための必要なものは人が努力してアッラーよりの恩寵を恋求めるべきだということです。そして恩寵とは嘆願によって彼のしもべに加わり、そのために努めるということです。自分が彼のしもべたち、つまり信念と行動の点でアッラーの純粋なしもべたちに加わることを祈るべきです。彼は祈る前に自分の行動をもアッラーのご意志に適用させようとし、揺るぎなく堅固で強い信念のしもべたちに加わるべきです。彼らは神が土の微塵さえも金に変える力を持つことを確信しています。彼は非常に堕落した人々さえも自分のしもべに変え、彼らを正しい道に導き、従って彼らを神に行く道を歩む人々にする力を持っています。神は聖コランでこの主題についても説明したことがあります。すなわち、私は私への道を歩むために奮闘努力する人々を私への道に導きます。例えば、神は次のように述べます。ワッラジーナジャーハドゥフィーナラナハディエンナフムソボラナ。すなわち、私たちに会うために努力する人々は誰でも、私たちは確かにそのような人々を私たちへの道に導くのです。したがって、ラマダンのこの月は特にこのジハードの月であります。私たちはこの間に全力を尽くすべきです。私たちが神のしもべである人々に含まれるようにジハードをするべきです。神の謹慎な人々の一人になるべきです。神が彼らの祈りを受け入れる人々の一人になるべきです。神の命令に従う人々の一人になるべきです。
神のすべての属性を完全に信じ、確信する人々の一人になるべきです。真に導かれた人々の一人になるべきです。彼らのサタンが永遠に束縛された人々の一人になるべきです。しかし、神がその命令によって示されたように、私たちは最初にそのためにジハードをする必要があります。自分の状態を神の意志に適応させる必要があります。ハズラト・マシーヘ・マウドはこのことについて様々な機会に様々な側面から私たちを導いたのです。したがって彼はある箇所で次のように述べています。不注意で怠惰な人がすべての知性とすべての力とすべての誠実さを持って神を探し求める人と同じく神の恩寵から利益を得ることがどうしてできるでしょうか。同じことが別の箇所でアッラーによって次のように指摘されています。ワッラジーナジャハドゥフィーナラナハディヤンナホムソバラナ。すなわち私たちの道にかけて努力する人々の場合、私たちは確かに彼らに自分の道を示すのです。したがって神が不注意で怠惰な人をすべての力とすべての能力で神に近づき、ジハードを行おうとする人々の中に含めることは不可能です。人々が私に手紙を書き、私たちがたくさん祈ったが、自分の目標に達成することができなかったと尋ねるのです。しかし、彼らが語っているのは間違いであるが、神が間違っているわけではありません。人によって非常に高い水準の祈りとみなされているものは、アッラーの目には欠けており、その人はまだより多くのジハードを必要とするかもしれません。そしてまた、自分の祈り方を見る必要もあります。ハズラト・マシーヘ・マウドがこれを述べています。つまり、自分のすべての知性とすべての力とすべての誠実さを持って彼を探し求める人の場合、神は私たちが確かにその人を私たちへの道に導くと語っています。したがって私たちは自分がすべての知性とすべての能力によってファリアスタジーブリ、すなわち私の言うことに応答するべきだという命令に従っているかどうかを見るべきです。そしてまた私たちが神よりの命令に従って行動しようとしているかどうか、神によって言われたすべてのことにラベックと言って応答しているかどうか、完全な誠実さと忠誠を持って神の命令に従っているかどうかということを、そうでない場合は、私たちは神が私たちの祈りを受け入れないという不平不満を言うべきではありません。ですから、祈りが受け入れられるために最初は自分の状態を変えなければなりません。ジハードをする必要があります。人間によるジハードを問わず、神は自分のしもべに対して非常に親切であり、彼のわずかな努力さえも彼のジハードとして受け入れ、報酬を与えるのです。彼の慈悲がすべてのものを追うときは、人間のジハードも簡単になります。つまり、それはこのことも簡単にさせます。したがって、聖預言者は神が次のように仰せられたと語っています。つまり、しもべが私に向かって一歩歩いてくるならば、私は彼に向かって二歩歩いて彼に進みます。彼は速やかに歩いて私に来るならば、私は走って彼に行くと。したがって、神はこれほど私たちを憐れんでいますが、問題は同じものなのです。つまり、誠実さと忠誠の条件があります。ラマダンの間に自分が礼拝を捧げたり、アッラーの命令に従って行動したり、神への権利も果たしたり、人間への権利も果たしたりすることを主張し、そしてラマダンの間、それを実践し続けるが、ラマダンが過ぎた後、また神の命令を忘れ去り、
世俗に克服されるべきではありません。そのようにする場合、私が祈願する人の祈りを受け入れると神によって言われたのに、自分がラマダンの間に神にたくさん祈ったが、私の祈りが受け入れられなかったという不平を言ってはなりません。神から何も隠されていないということを常に覚えておくべきです。彼は人が前にも忠誠の約束をしたが、後ほどそれを破ったことがあり、そして今も彼はラマダンの間だけ善行に注意を向けているということも知っておられるのです。その場合、神は自分が欲するようにそのような人々を扱います。しかし、人々がアッラーが祈りを受け入れるので、常にアッラーに平服するべきだというのを知ることができるように、時々そのような人のいくつかの祈りもアッラーによって受け入れられることがあります。したがって、神は人間を不当に扱わず、彼は常に彼を自分の愛の腕の中にしようとしています。そのしもべが彼に向かってくること及び誠実に彼の言うことに従うことによって、彼は母親が自分の失われた子供を見つけて幸せになるよりも、あるいは旅行者が砂漠の中で自分の失われた荷物の積んだラクダを見つけて幸せになるよりも嬉しくなります。聖預言者は私たちのためにこのような例を挙げて、神がどのように嬉しくなるのかを説明したのです。ですから私たち自身が神への権利において怠惰になるが、その後、神が私たちの祈りを受け入れなかったという不平も言うのです。したがって、私たちはこの点で自分自身を反省する必要があります。自分がこのラマダンを神を得る手段にし、全力を尽くして彼の命令に従おうとする必要があります。どのような状況に直面しても、神の愛と献身さを得るためのどんなに長いジハドを行い続けなければならなくても、私たちはこのジハドを行い続け、自分の信仰をますます強めようとし続けるべきです。私たちが自分自身の状況をそのように作り出すならば、私たちは祈りの受け入れの奇跡も見ることができるだろう。そしてこれらは口による言葉だけではありません。むしろ人々がこのような地位を得たことがあり、今でも得ています。したがって、ハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。この説が掲示されてから1300年が経ったのに、この間に当説の内容に従って努力していたすべての人がこの約束からの分け前を取ってきたことには間違いありません。そして現在でもそれを取っており、将来も取り続けるだろう。したがって私たちはアッラーよりのこの恩恵を分かち合うために努力するべきです。そして神の満悦さを得るためのジェハードであり、神の命令に従うジェハードであり、聖クラーンの700以上の命令を遵守するジハードであり、信仰を完成するジハードであり、神の属性を得ようとするジハードである自分のジハードを決して減らすべきではありません。私たちのすべてのステップが進歩へのステップであり、このラマダンが私たちのこのジハードのマイルストーンになるべきです。この主題についてさらに、ハズラト・マシーヘ・マウドのいくつかの引用や参照も提供します。これは繰り返し聞いて理解する必要がある主題です。そしてそれが本当に私たちの生涯の一部になれば、私たちは世界で革命を起こすことができます。彼は次のように述べています。私たちの世俗的な生活で明らかなように、私たちが行うすべての行動には結果があります。そしてその結果は
神による行動です。同様に同じ法則が宗教にも当てはまります。例えば、神が次の2つの例で明らかに述べています。アッラジーナジャハドゥフィーナラナハディアンナフムソボラナファランマザグアザガラホコルバフム。すなわち、神を探し求めるために最善を尽くしたという行為を行った人々の場合、その行為に対する私たちの必要な行為は、私たちが彼らに私たちへの道を示すという行為です。そしてまた、制度に従うのを望まず歪曲になった人々の場合、彼らに対する私たちの行為は、私たちが彼らの心を歪めるということです。したがって、彼は別の側面からそれを説明したのです。つまり、アッラーはこのように述べています。あなたたちが私たちへの道を得るためのジェハドをして、私たちの恩恵を受けている場合、これには不利な側面もあるということも用心するべきです。すなわち、私の道に従わなければ、あなたたちの心が曲がるだろう。祈りの受け入れは別として、神の道に従わないために、あなたたちはサタンの膝に落ちるでしょう。そして、サタンの膝に落ちてしまった人は、自分の現世と来世の両方の破壊者になります。したがって、この命令には一方では朗報が含まれているが、他方では神が別の箇所で警告したこともあります。それから彼は別の箇所で解説しながら次のように述べています。人間の心には様々な種類の状態が発生します。結局のところ、神は幸運な魂の弱さを取り除き、純潔さと善行の力を贈与します。その後、神の目に嫌いなすべてのものが彼の目には嫌いなものになり、そして神にとって愛されているすべての道が彼にとって愛されるのです。その後彼は後ほど弱さにつながらない力を得ます。そして後に怠慢さにつながらない情熱さが与えられ、後に不従順につながらない畏敬が授けられ、そして後に過ちが起こることができないほど神よりの満悦さが得られます。しかし、このような祝福がかなり遅くして与えられ、最初は人は自分の短所によってたくさんつまずき、元の方に落ちるが、最終的に彼を真実なものとして見つけて、天の力が引き上げます。つまり、神の力が彼を自分の方に引き上げます。これこそは神が、ワッラジーナジャハドゥフィーナ、ラナハディアンナフムソボラナと述べたことによって指摘されています。つまり彼はアラビア語でこのように説明しています。ノサベトフムアラタクバワルイマン、ワナハディアンナフムソボラルマハバテワルイルファン、ワサノユセロフムレフェリルヘラー、ワタルキルイシアン。すなわち、私たちは彼らを畏敬と信仰に固執させ、彼らを確かに愛と知識の道に導き、そして彼らが善行をなし、罪をやめ捨てるのを助け続けるだろう。私が言ったように、ハズラト・マシーヘ・マウドは、ワッラジーナ・ジャハドゥ・フィーナに関して、様々な方法で私たちに助言し、知識と認識の扉を開いたのです。先の3章で述べられたことによれば、人間の本質を描写することで説明されているのは、人間が同じ状態で永遠に不動のままでおられず、人間の性質には浮き沈みがあります。しかし、幸運な人は自分の弱い状態からもレッスンを受け、改心したり、許しを追い求めたりし、アッラーの前でひれ伏し、そして自分の過ちに後悔して、改めてアッラーを探し求めるジハドのために立ちます。したがってもう一度アッラーの愛が激化し、彼の許しが湧きあふれるので、アッラーは自分のしもべに向かって走ってこられ、彼に
純潔さと善行の力を与えます。そして神の恩寵によって人間の中で純潔と善行の力が発生した場合、彼がそのすべての行動によって神の満悦さを得られ、あらゆる種類の弱さと怠慢さから救われ、畏敬を遵守する人になり、罪から救われ、神のそのような満悦さを得るので、彼が神を怒らせるような間違いを起こすことはありません。彼は述べます。しかし、用心してください。この状態を達成するために永続的に努力する必要があります。つまり、一時的な努力ではなく永久的な努力が必要です。その後、これらの善行と祈りの受け入れのシーンは人生の一部になります。そしてまた彼は別の箇所で次のように述べています。私たちの道にかけてジハードをする者の場合、私たちが必ず彼を私たちの道に導くということが約束されているが、他方では、エヘデナセラータルムスタキムという祈りも教えられています。したがって、人はそれを心に留めて、礼拝の中で熱心に祈願したり、嘆願したりするべきであり、洞察せずに盲目のままでこの世から連れ出されないように、彼は自分自身が信仰と洞察を達成した人々の中に含まれることを熱望するべきです。したがって、この地位を得られるために、一方では神は自分のしもべを自分の道に導くが、他方ではこの祈りも必要であり、ファテハ書を暗唱するときは、エヘデナセラータルムスタキムを繰り返し朗読するべきです。誰かがカディアンのある長老の礼拝中の状態についての事件を語ったことがあります。伝説者は次のように述べています。ハズラト・マシーヘ・マウドのサハビである一人は、マシャド・モバレクのある隅に立って礼拝を捧げていました。非常に恐れを抱いていて、感情的になり、長い間手を組んで起立していた。彼は言います。かすかな音もしていたので、私は彼が何を唱えているかを見に行きたくなりました。すると、彼は何度も何度もエヘデナセラータルムスタキム、エヘデナセラータルムスタキムだけを繰り返し唱えていて、非常に感動していました。したがって、これは人が自分自身が導かれるためにたくさん唱えるべき祈りです。それからハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。心の誠実さと善意をもって彼への道を探し求める者は誰でも、彼がそのような人々のために共同と知識への道を開いてくれるというのは神の真実な約束です。例えば、彼自身はワッラジーナ・ジャハドゥフィーナ・ラナハディヤンナフン・ソボラナと述べています。すなわち、私たちの内寄りのものになって努力する人は誰であれ、私はそのような人のために私への道を開くのだと。私たちの内寄りのものになるとは、誠実さと善意だけに基づいて神を探し求める目的で努力をすることを示しています。つまり、私たちは神だけを得ようとし、それ以外の特別な目的や世俗的な目的を持たず、本来のものは誠実さを持って神を得るという目的です。彼は述べます。しかし、侮辱や上昇によって試す人は誰でも不運で奪われた人になってしまいます。ですから、彼は言います。あなたたちがこの神聖な法則に従って誠実な心を持って努力し祈り続ける場合、彼は
寛容で慈悲深いです。しかし、アッラーを気にしない人の場合、彼も自主自足です。その場合、アッラーもあなたたちを気にしないだろう。それから彼は次のように述べています。世界のビジネスに関する限り、人は最初に何かをしなければなりません。つまり、世俗的などの仕事においても、最初は人が努力する必要があります。あなたたちが世界の仕事を考えてみれば、このような世俗的な例があります。人が手足で働くならば、神も祝福を与えます。同様に、神の道においても努力する人々だけが最高の地位を達成します。だからこそ、ワッラジーナジャハドゥフィーナ、ラナハディアンナフンソバラナと述べられています。したがって努力するべきです。なぜならば、努力こそは成功への道であるからです。ですから私たちが世俗的なものを達成するために全力を尽くし、そのために努力するのになぜ神を得るための道に向かって最高の努力をするべきではありませんか。なぜ私たちは自分が口で少し話しただけで神を得られ、または私たちの祈りが受け入れられると思うのですか。したがって、ここに再び浮かび上がった唯一のことは、私たちの祈りが受け入れられないという人々が最初に自分自身を反省する必要があるということです。アッラーを達成するために容易さを持ち、そして世俗的なものを達成するためにハードワークの原則に従うということは不可能です。したがって、どの場合にも同じ原則が当てはまります。ハズラト・マシーヘ・マウドは別の箇所で、アッラーを達成するための努力の必要性について説明しながら、次のように述べています。つまり私たちの道において努力する人は、最終的に共同を達成します。地面にまかれた種が努力と考えなしで祝福されず、むしろそれ自体が滅びてしまうことがあるように、あなたたちも神よ、私たちを助けたまえという宣言を毎日唱えなければ、神の恩寵がもたらされないだろう。そして神よりの助けなしに変化は不可能です。ですからこれは自然の法則であり、アッラーを達成するためにも重要です。地主が種をまいた後、座っているだけではないのと同じように、ここにもまた人は自分が信仰したということだけを考えて座っているはずではありません。むしろ努力したり、自分の信仰の植物の世話をしたりしなければなりません。それから彼は述べます。誰であれ、アッラーに立ち返るならば、アッラーも彼に立ち返るだろう。もちろん彼はできる限り自分の側から怠惰にならないことが必要です。その後、彼の努力がその頂点に達したとき、彼は神の光を見るでしょう。彼は述べます。ワッラジーナジャハドゥフィーナ、ラナハディアンナホムソボラナによって、次のようなことが指摘されています。つまり、彼が義務付けられた努力を果たさなければなりません。20手ほど地下を掘って水を出すことができる場合、2手ほど掘って諦めるべきではありません。つまり20フィートや30フィートまで掘って水を出すことができるのに、彼は4フィートまで掘った後諦め、水が出ないと考えるべきではありません。彼は述べます。すべての成功の根本は諦めないことです。さらに、この馬のために神よりの約束があるので、勇気を持ち、純粋な祈りと自己改善によって努力する人は誰でも、聖コランのすべての約束が彼に対して成就されるだろう。しかし、その反対にする人は誰でも罷免されるだろう。なぜならば、彼は誇りがあるからです。彼はもちろん彼に達する道を設けたが、その入り口を狭く作ったのです。到達し得るのは
苦痛に耐えられる人だけです。一生懸命しなければなりません。彼は言います。人々は世俗への心配に対して苦痛に耐えることがあります。したがって、そのために滅びる人もいますが、アッラーのために彼らは一本の棘の痛みにさえ耐えるのを好まないのです。彼によって誠実さと忍耐と忠誠の兆候が示されない限り、つまりしもべによって誠実さと忍耐と忠誠の兆候が示されない限り、他方では神よりの慈悲の兆候も現れません。つまり彼は言います。その場合、他方ではアッラーよりの慈悲の兆候はどうして現れることができますか？したがってこれはまた同じことを言っている人、つまり私たちがたくさん祈ったのに祈りが受け入れられなかったということを言う人々への答えです。彼らはまるでアッラーを強制しているかのようです。つまり私たちは自分の望み通りに神に来て、そして必要な時にだけ来ますが、私が何を言っても、どのように望んでも、神が私たちの祈りを受け入れるのに強制されています。神よ、お守りください。しかし、ハズラト・マシーヘ・マウッドが述べたように、そのようには起こらないのです。そして、彼らは世俗的な原則と関係においても、これを見ています。それなら、神の場合、なぜ自分の望み通りに、そして何の努力もせずに、それが起こることを期待しているのですか？したがって、彼は述べます。この場合も、純粋に神に来た後、彼の愛の真を見るべきです。それから彼は述べます。行動のない信仰は、運河のない庭のようなものです。すなわち、運河による考えのない庭のようです。植え付けられた木が地主によって考えされなければ、それはある日枯れてしまいます。同じことが信仰にも当てはまります。ワッラジーナ・ジャハドゥフィーナ、つまり、あなたたちが些細な行動に頼るべきではなく、むしろこの道において大きな努力が必要です。魂は苗木に例えられています。したがって神によってワリオメヌビ、すなわち祈る人々は私を信じるべきだと言われたのは、信仰とはアッラーへの権利と人類への権利を果たすことによって、真実にアッラーへの信仰を持つということを示しています。神は信仰の庭を育てたり、世話をしたりすることを自分のしもべたちに委ねたのです。私たちが見ているように、私たちが自分の家での植物を定期的に見たり、世話をしたりしない場合、それらは枯れ始めます。その場合、私たちはどうして信仰の庭を世話せずにしておくことができるでしょうか？それからハズラト・マシーヘ・マウドは別の角度からこのことを次のように説明しています。神は私たちの道におけるムジャヒド、つまり努力者が導かれるだろうということを述べています。それはその道における預言者と一緒になって奮闘努力することを意味します。1時間か2時間後に逃げ去るのはムジャヒドの仕事ではなく、むしろ命を犠牲する準備ができているのは彼の仕事です。したがって畏敬者の印は堅忍不罰さです。ですから、私たちは自分の忠誠の誓いによって、私たちが世俗に対して宗教を優先するということを約束しているので、その約束を遵守するために、私たちは宗教が私たちに何を優先しなければならないものを望んでいるかを知る必要があります。そしてその後、永続的にそれを固守する必要もあります。それから彼は述べます。神だけを恐れて彼の道を探すために努力し、その問題が解決されるように神に祈っている人の場合、神は
wallazina jahadu fina lanahdiyannahum sobalana. すなわち私たちは私たちのうちになって努力する人々に私たちへの道を示すという自分の法則に従って自ら彼の手を掴んで道に導き彼に心の安らぎを与えます。しかし心自体が暗闇の源になり舌が祈りにうんざりしそして信念が多神教や改変の汚れがある場合、良い結果をもたらせるその祈りは何であり、その祈願は何であろうか。したがって私たちは自分がこのような考えを持ってアッラーへの道を探し求めているかどうか、私たちの心がアッラー以外の存在から完全に自由になっているかどうかを自己反省し続けるべきです。それから彼は改春とイスティグファール、つまり許しを求めることに注意を向けながら次のように述べています。改春と許しを求めることは神を得る手段です。神は述べます。वल्लज़ीना जाहदू फीना लनाहदियन्नहुम सोबलना 全力を尽くしてこの道に従事していれば行き先に到達するだろう。神は誰に対しても恨みを持ちません。彼は述べます。聖クランの教えによれば、私たちはこのことが一方では神が聖クランで自分の恵み、優しさ、憐れみや慈愛の属性を述べているが、他方では、アッラサリルインサネイッラマサアおよびवल्लज़ीना जाहदू फीना लनाहदियन्नहुम सोबलनाを述べたことによって自分の恩恵を努力と奮闘に依存させたのです。さらにこのことにおけるサハバの行動は私たちのために善なる模範と良い実例です。サハバの生涯を考慮してみてください。彼らは単なる普通の礼拝でそのような地位を得たのですか？いな。それどころか彼らは神の満悦さを得るために自分の命さえ気にせず神の道にかけて羊やヤギのように犠牲になったのです。その後彼らはこの地位を得ることができたのです。彼は述べます。私たちが見ているようにほとんどの人々は自分が一気でそのような行為に挙げられ天にアクセスできることを望んでいるがそれはありえないことです。したがって神はもちろん慈悲深いものにして高貴なものでおられるが同時に彼は完璧な信仰者になりたい人々のために彼らが彼の道にかけてジハードを行うべきであるという条件もつけたのです。その後、神は彼らの地位を高め続けます。彼らは祈りの受け入れのシーンも目撃し、サハバが見ていた神の慈悲と憐れみのシーンを前よりも以上に目撃します。それらの人々は前例がないほどの神の愛に没頭し、そして彼らが神の道にかけて殺されたこともあります。したがって彼らは楽園と神の満悦さの朗報が得られる人々になりました。それから彼は述べます。神に没頭して神を達成するために落ち着きをなくし一生懸命努力する人々は彼らの努力と尽力が無駄にならず、彼らは確かに導かれ、共同が与えられます。誠実さと善意をもて、神に向かって歩む者は誰であれ、神は導きのために彼に向かって進みます。人の義務は熟考し、真実を追求する真の憧れと渇望を自分自身の中で育むことです。知識を広めるためにアッラーによって与えられた手段を遵守するべきです。神を無視する者は誰であれ、神もまたそのような人を気にしないのです。
それから彼は述べます。自己改善のために努め、努力するべきであり、礼拝によって祈るべきであり、施しや慈善、並びにその他のあらゆる種類の方法で、ワッラジーナ・ジャハドゥフィーナに加わるべきです。病気の人が医者に行ったり、薬を飲んだり、下剤を取ったり、採血したり、マッサージしたり、そして治るためのあらゆる種類の方法を採用したりすることと同じように、自分の精神的な病を取り除くためにもあらゆる努力をするべきです。しかし、口だけに限らず、むしろ神によって命じられた努力のすべての方法を実行するべきです。したがって、これは神への道が開かれる方法です。それから彼は祈りにも注目させています。彼は述べます。人はこの人生を非常に醜いと考え、それから抜け出そうとするべきです。この人生をすべてとみなすべきではなく、むしろこの人生、つまり世俗的な人生を一時的で不潔な人生と考えるべきです。そして祈りによって行動するべきです。なぜならば、人が真の手段を採用し、真実な祈りを持って働くとき、神は彼を救い、彼が罪深い生活から抜け出すことができるからです。なぜならば、祈りは些細なものではないからです。むしろ、それはある種類の死であり、人がこの死を受け入れると、彼は彼の死因である彼の犯罪生活から彼を救い、彼に純潔な生命を与えます。彼は述べます。多くの人々は祈りを些細なものとしてみなしています。したがって祈りが単に礼拝した後、手を挙げて座り、口に来るものを何でも言うだけのものではないということを覚えておくべきです。そのような祈りは何の役にも立たないのです。なぜならば、その祈りは単なるマントラのようなものであるからです。それは心からでもなく、アッラーの能力と力も信じていません。用心せよ。祈りはある種類の死であり、死の時に不安と動揺があるのと同じように、祈りの時にも動揺と情熱がなければなりません。だからこそ、祈りが完全な不安と情熱に満ちていなければ役に立たないのです。したがって、夜に起きて非常に大きな謙遜と嘆きと嘆願を持って神の前で自分の問題を提示し、この祈りを死のようになるようなレベルに至らせるべきです。その時、祈りは受け入れのレベルに達します。彼は述べます。また、最小の、そして最も重要な祈りは、人が罪から身を清めるための祈りであるということも覚えておくべきです。この祈りは、すべての祈りの根本と本質です。なぜならば、この祈りが受け入れられ、人があらゆる種類の汚物や悪から清められ、神の目にとって純潔なものになるとき、彼の必需品に関連する他の祈り、つまり人の他の世俗的な必要に関する祈りは、求めることもなく自動的に受け入れられるのです。多くの努力と勤勉さを必要とする唯一の祈りは、
罪から清められるためのこの祈りです。人は自分が罪から清められ、神の目に異形なものや誠実な人になるために祈ることこそは最大の祈りです。つまり、最初に人の心にある老いが取り除かれる必要があります。それが取り除かれた後、他の老いを取り除くためにそれほど努力し、一生懸命働く必要はありません。なぜならば、神よりの恩寵によって彼の何千もの欠点が自動的に消え始めるからです。内心に純潔と正常が生まれ、アッラーとの真の関係ができたときは、神自身が彼の扶養者と保護者になり、彼が自分の必要性をアッラーに求める前に、アッラー自身がそれを満たしてくれるのです。これは人がこの地位に到達したとき、明らかになる非常に微妙な秘密であり、それ以前に彼はそれを理解するのが非常に難しいです。しかしこれは偉大な努力を必要とする仕事です。なぜならば、祈りも偉大な努力を必要とするからです。祈りを怠り、それから遠ざかる者は誰であれ、アッラも彼のことを気にせず、彼から遠ざかるのです。急ぐことや慌てることは、ここに役立たないのです。神はその恩寵と恵みによって、自分が欲するときに、そして自分が欲するものを祈願者に与えるので、彼は自分がすぐに与えられないことによって不平を言わず邪推するべきではなく、むしろ堅忍不罰さと忍耐をもって願い続けるべきです。神は私たちがこれらのことを実践するのを助け、このラマダンを私たちのためにアッラーとの強い関係を作る手段にし、私たちを彼の命令に従って行動する人にし、彼を完全に信じる者にし、私たちが祈りの受け入れのシーンを見ることができるのを助け、そしてこの状態がラマダンの間もラマダンの後も永遠に続き、私たちがアッラーの純粋なしもべになるための責任を果たすのを助けてくださいますように。アッラーが私たちを決して逸脱することのない道に導き、彼の愛の目が常に私たちにありますように。私たちが当時のイマームへの忠誠の誓いに対する義務を果たし、神よりのこの報酬を受けた後、つまり当時のイマームを信じることであるアッラーよりの報酬を受けた後、これが決して奪われないように、神が私たちを常に敵と反対者たちの悪から守り、私たちの祈りを受け入れながら、敵の悪を彼ら自身に逆転させ、常にジャマートの発展の手段をもたらしてくださいますように。
したがってこのラマダンを自分の祈りの受け入れの手段にするべきです。神は私たちにその力を与えますように、世界状況のためにも祈るべきです。神は世界を破壊から救い、彼らが自分の創造主なる神を認識することができるように、彼らに認識を授けてくださいますように。金曜礼拝の後、私は MTA インターナショナルによって作成された MTA のウェブサイトも開始します。これはそのモバイルアプリケーションであり、それによってバダルに参加した313人のサハバに関する私の説教が一箇所に集められました。プロフィールを見ることもできますし、読者が研究したり読んだりしたところをブックマークすることもできます。さらに、すべてのサハビに関する質問と答えのクイズがあります。関連する便利な地図もウェブサイトで見つけることができます。名前とアラビア語の難しい言葉の発音を聞くこともできます。これまでにアップロードされた情報に加えて、今後の新しい情報やビデオも毎週リリースされます。このウェブサイトのアドレスは次の通りです。www.313companions.org。 私が言ったように、礼拝の後、それが開始されます。神がそれを人々の利益の源にしますように。वेबसाइट का जो पता है वो ये है कि www.313companions.org। तो जैसा कि मैंने कहा कि नमाज के बाद इसका इजरा होगा। अल्लाह ताला इसको भी लोगों के लिए फ़ायदे का मुझे बनाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.